皆様こんにちは。楽天モンキーズジェネラルマネージャーの川田と申します。1月1日からの楽天モンキーズの発足に伴い、今のメンバーと業務を行っております。以前勤務しておりました東北楽天ゴールデンイーグルスでの経験をもとに、さらにラミゴモンキーズのメンバーといいものを作っていければと思っております。よろしくお願いいたします。この度は新しい球団のペットマークを作りさせていただきました。台湾の文化を尊重しながら、日本でも多く見られる少し可愛げのあるペットマークの要素を取り入れながら、日本のデザイナーさんとそして楽天モンキーズのメンバーと一緒に考えながらこのようなデザインをさせていただきました。子どもたちから大人の方々、そして全てのファンに愛されるようなマスコットでいていただけたらと思っております。ぜひ皆さん可愛がっていただければと思います。台湾と日本の文化的交流をさらに発展させて、老若男女全てのファンに愛されるキャラクターを作りました。今流行りの流線形のデザインをモチーフに可愛さとそして元気さを前面に出した新しいキャラクターとなっております。ぜひこのキャラクターが全てのファンの方に愛され、そして皆さんと一緒に楽天モンキーズの勝利を願う一つのキャラクターとなっていただければと思っております。引き続きご声援よろしくお願いいたします。楽天モンキーズへのご声援よろしくお願いします。